貴乃花は優勝回数22回を誇り、現役中は数々の記録を作りました。その功績が認められ、引退後は大年寄りが与えられるなど、相撲界に大きく貢献した力士の一人です。ただ気難しい性格もあり、引退後の相撲協会に残ってからは孤立することもありました。現役中や退職してからもメディアを騒がせることがあり、何かと話題はつきません。そんな貴乃花ですが、家族関係は決して良好とは言えず、兄である若乃花と絶縁状態が続いているのは、相撲ファンであれば誰もが知っていることでしょう。また母である藤田紀子との関係性も悪く、長らく絶縁状態にあると言います。ですが相撲界での貴乃花の行動に母である藤田は意外なコメントをしていました。貴乃花は現役時代から家族関係が良くなく、1988年に起きた洗脳騒動では師匠であり父の双子山親方との交流を絶ったことがありました。藤田との関係は現在絶縁状態で、ある騒動がきっかけでそうなりました。藤田は2018年のテレビ番組で13年以上も息子と連絡を取っていないことを明かしました。そして絶縁状態の原因は2021年1月に明らかにされました。藤田は貴乃花との絶縁について、貴乃はだから一方的に縁を切られたと述べています。それは2年ほど前に分かったそうです。藤田は双子山親方が貴乃花に何かを言ったことが関係の悪化の原因だと説明しました。さらに全くのデタラメを信じ込んでいたことも明らかになりました。藤田は会話の具体的な内容を明かさず、言ったら大変なことになってしまうと述べました。お父さんから聞いた話なので、本人が話さない限り知っている人は少ないと思います。貴乃花の性格から考えると、このような話題を広く話すことはないはずなので、内容を知っている人は少ないでしょう。また藤田は本人があるたねの大きな誤解をしているとも述べましたが、身内なので確かめるのは簡単だと話しました。具体的に双子山親方と貴乃花の間でどのような会話がされていたのかはわかりませんが、報道では貴乃花のルーツに関する話ではないかとも言われており、貴乃花の誤解が今の絶縁状態のきっかけになったことを明かしています。絶縁状態が長く続いているため、二人は会うこともできていない状態ですが、藤田は貴乃花の相撲界での行動について意外なコメントをしていました。藤田は貴乃花を擁護し、昔から場所中は余計なことを言ってはいけないとされていることに触れました。貴乃花が話さないことを責める人もいますが、もし話したら相撲はできなくなるほど大きな問題になることを強調しました。また貴乃花は相撲協会の処分を受けていますが、藤田はそれを理不尽だと主張し、貴乃花を擁護しました。藤田は10年以上も貴乃花と疎遠でありながら、今回の処分については身の息子でなくても同じコメントをすると述べ、自分は正義の味方だと話しました。藤田は貴乃花の行動を見ても悪く言うことはなく、土俵の正常化を目指している貴乃花を信じていました。藤田が身の息子だからではなく、その行動が正しいと思っていたため、藤田は擁護コメントを出したのです。また藤田は貴乃花のことを常に気にかけていました。貴乃花が再婚した際、藤田はインタビューを受けましたが、私からは何も話すことはありませんと答え、ほっとしているとコメントしました。貴乃花は再婚前、一人暮らしをしていたため、藤田は食事面を心配していましたが、再婚相手が料理上手と聞いて安心したようです。そうして、絶縁状態にあるにもかかわらず、藤田は貴乃花のことを気にかけていました。しかし、メディアに出演した際には、相撲界には闇があると述べることが多かったです。相撲界は長い歴史を持ち、昔から闇が深いと言われています。例えば、
白鵬は晩年になると立ち上げや激しい張り手を行うことがあり、荒々しい相撲が増えました。相撲協会は横綱として白鵬を称えながらも、彼の取り口を容認してしまい、強く反対することができませんでした。藤田さんは、相撲協会が取り組みだけでなく、根本的な問題にも目を向ける必要があるとコメントしました。また、白鵬を選んだ横綱審議委員会にも疑問を持っています。品格や力量は数字で評価されますが、それが本物かどうかを見極める必要があると指摘しました。白鵬は、勝つために手段を選ばず、様々な記録を打ち立てましたが、真剣に取り組んでいたら達成できなかった記録もあるかもしれません。藤田も高野花の意見に賛同していましたが、相撲の掟として素直に言いにくい部分もあったのでしょう。しかし、2018年に高野花の行動をめぐり、元小結の旭秀山と激論を交わしました。旭秀山は高野花親方が、相撲協会の一員でありながら国に訴えたことは正しくないとコメントします。また、自分の子供が悪いことをしたらダメだと言って欲しかったとも訴え、藤田が何も言わなかったことにも批判しました。しかし、藤田は自分は正しい道を行きたいと考え、相撲の世界ははっきりしたものであり、そのような考えを持っている息子であると説明します。高野花親方は、相撲協会の改革に取り組んでおり、それについて藤田は賛同しています。ただし、正しい解決策が何かはわからないため、藤田は慎重な姿勢を保っています。相撲協会には深い闇が存在し、その真相を明らかにすることは容易ではありません。ただし、過去の問題を振り返ると、高野花は真剣に戦ってきたことがわかります。高野花は引退後、大相撲を変えたいという思いを明確に表明したが、具体的な行動は限られ、協会内でも疑問の声が高まった。高野花が行動したくても実行できない何かがあったのかもしれないし、相撲協会との相性が悪かった可能性もある。これらの部分も、相撲の闇であり、未だに明かされていない。高野花が望んだように、いつか、相撲の闇が晴れる日が来てほしい。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。2005年、日本の小惑星探査機、はやぶさが小惑星とかわに到達し、微量のサンプルを採取しました。2010年6月、サンプルが入ったカプセルを地球に帰還させました。1948年、日本初の競輪が小倉競輪場で開催されました。1994年、大相撲九州場所で大関貴乃花が2場所連続で全勝優勝しました。2007年改正出入国管理難民認定法が施行され、外国人の指紋採取顔写真撮影の義務化が始まりました。2015年、元横綱の北の湖日本相撲協会理事長が62歳で死去しました。2019年、安倍晋三首相の第一次政権からの通算在職日数が2887日となり、歴代最長となりました。2010年6月、カプセルに入ったサンプルを地球に帰還させた。小倉で日本初の競輪が開催されたのは1948年のことで、場所は小倉競輪場だった。大関貴乃花は、1984年の大相撲九州場所で、二場所連続で全勝優勝を果たし、大関としては、双葉山以来57年ぶりの快挙となった。2007年には、改正出入国管理、難民認定法が施行され、外国人に指紋採取、顔写真撮影が義務化された。2015年には、元横綱である北の湖日本相撲協会理事長が62歳で亡くなった。そして2019年、安倍晋三首相の通算在職日数が歴代最長の2887日になりました。それ以外にも、2005年には日本の小惑星探査機、はやぶさが小惑星とかわに到達し、